どっと疲れたね。ちょっと香港のためにお金を入れたんですよね。今日本円が弱いから100万円も半年前と比べてだいぶ下がってますね。香港に来ましたけども、ジンギスカンです。札幌ラーメンもこの後食べます。はい、黒霧島ですね。ジンギスカンどうですね。やばい、今日も眠すぎる。朝5時に着いたんですけど、今はこっちの時間で12時、もうちょっと1時ってことは日本時間で言うと2時。もうこれ眠すぎますわ。はい、これ眠ってやっぱり明日の朝行きますわ。いやまあそういうことにします。これ眠すぎます。本日の一本です。これがですね、ブラインドって言ってニューヨークのメガネですね。ウェリントン、あのこういう大きめの形なんですけど、白です。白なんですごく珍しい、かなりインパクトが出ると思います、かけるとですね。はい、今日の一本でした。寝ます。朝です。朝7時。昨日は夜ちょっと寝ちゃったんで朝に切り替えました。まあ、朝の方が今はいいかもしれないとか言いつつ、また夜来るかもしれないですけど、このニューバックバリアントすごくいいですね。同じ重量背負ってるんですけど全然重さを感じない。さすがオスプレイのロングセラーバック。四谷寺さんの一押し商品、ここですね。52リットル入るんで大抵いけます。あれこそ成功者の朝日で車を磨いてる。じゃが映画のワンシーンみたいな。やばい、ほんとやばいですね。いろいろが中途半端で、こんなパワージュ全部持って帰っちゃいます。香港もどうにかしないといけないし、家族もそうだし、エベレストもね、やばいな、やばい、なんだろう、わかんない。やっぱでも朝がいいな、この人が胸外空気は違うの、太陽と。すごい風だ。